こんにちは、安藤明久です。今日はですね、ギャンブルは必ず損をするという話をします。この動画を見るとわかることはですね、お金持ちや成功者の方がですね、ギャンブルは必ず損をすると考えていることがわかります。では行きましょう。まず、ギャンブルをする前にですね、お金持ちや成功者の方っていうものはですね、物事を長期的な視点で捉えて考えています。例えばですね、家を買うとき、頭金がなしで、3000万円の借金をして、金利 3%、35年ローンと、聞いたらですね、お金持ちの方とか成功者の方っていうものはですね、長期的な視点で、考える癖があります。ですから、これを聞いたときにですね、総額約5000万円払わなきゃいけないんだなということで、2000万円も支払いを追加しなきゃいけないということは、もう絶対家を買うのはやめよう。こうやってですね、長期的に考えるっていうのがお金持ちや成功者の考え方です。一方ですね、お金持ちでない方っていうものは、物事をですね、短絡的な視点で考えるという癖があります。例えばですね、先ほどと同じ条件、家を買うとします。頭金なしで、3000万円の借金をして、金利 3%、35年ローン、こういう条件で家を買うときですね、短期的な視点だと月々たった8万円を払い続けるだけで家を買えるっていう考えるんですね。そうなるとですね、お金を長期的な視点で見れていないんです。3000万円ではなくて5000万円払うって聞かれたら、多分買う方は少ないと思います。このようにですね、お金を長期的な視点で見るにはですね、支払い総額を考えるといいということがわかります。ギャンブルはですね、なぜ必ず損をするかというんですけれども、それはですね、ギャンブルの仕組みを見てみたらわかります。ギャンブルはですね、必ず胴元が得をするようにできているからなんですね。胴元というものはですね、ギャンブルを開く人たちです。実はですね、ギャンブルには還元率、確率論的な、言葉で言うと期待値っていう言葉があるんですけれど、実は還元率という、言葉が、考え方があるんですね。還元率とはどういうことかというとですね、お客様がかけたお金をかけた総額のお金からですね、まず胴元の取り分を引くんですね。そして残ったお金がどれくらいお客様に返却されるかの割合です。簡単に言うとですね、理論上戻ってくるお金が何パーセントかっていうことなんですね。つまりですね、真ん中に式があるんですけれど、まず分母がですね、かけた金額で、分子がかけた金額から、胴元のその取り分を引いて100をかけたもの、もっと言うと、かけた金額分の戻ってくるお金かける100なんですね。でこれを計算するとですね、例えば、競馬や競艇は還元率、期待値っていうものが 75%、宝くじやトトっていうものはですね、だいたい還元率が 50% って言われているんですね。ですから、例えば競馬でみんなでですね、1億円をかけたら、まず胴元がですね、2500万円取るんですね。残りの7500万円をみんなで分け合う、これが実はギャンブルの仕組みなんです。ですから、ギャンブルを長期的な視点で見ると、必ず損をするということはですね、こういうことなんですね。胴元が必ず得をしているので、ギャンブルをする側の人たちっていうものは必ず損をするんです。考え方の一つにですね、対数の法則という考え方があります。1回1回のギャンブルの勝ち負けっていうものは予想できないんですけれども、しかしですね、長期的な視点でずっとギャンブルをやり続けると、かけたお金、あなたがかけたお金っていうものはですね、還元率を、足し算、割り算、引き算、掛け算のかけた量となり、減ると予想できる。これが対数の法則なんですね。これを例で用いるとですね、競馬や競艇では還元率は 75% です。そうすると、もしあなたがですね、1億円かけたとすると、還元率は 75%、 0.75 なので、1億かける 0.75 で7500万円になる。つまりずっとですね、あなたが1億円を持って競馬や競艇をやり続けると、そのうちですね、7500万円になる。長期的な視点で見ると7500万円になるということなんですね。宝
宝くじも一緒です。な宝くじ、まあ、ととはですね、還元率は 50% なので、同じような考え方をするとですね、まあ、そのうちずっと長期的な視点で見ると、まあ、5000万円になるということなんですね。このようにですね、まあ、胴元が必ず儲かっているので、まあ、長期的な視点で見るとギャンブルは必ず損をします。ですからあなたがですね、もしお金持ちになりたいのでしたら、まあ、絶対にギャンブルはやらないでください。これは浪費です。ギャンブルは絶対に損をするのでやらないでください。ですからもしですね、まあ、あなたがギャンブルをやりたいのでしたら、まあ、映画を見るとか、まあ、どっかに遊びに行くとかですね、そういう感覚でやるといいと思います。映画を見るとしたら、例えば夜なら1200円、まあ、1日でしたら1000円、まあ、夜でしたら、普通に見るとでしたらですね、1800円になります。ギャンブルもそれと同じ感覚でするといいと思います。まあ、お金を決める、値段を決めて、それで自分が興奮を買ったりですね、ストレス解消する、こうやってギャンブルと正しく付き合うならいいと思います。ギャンブルの正しくない付き合い方というものはですね、とにかく値段を決めないでやること、そしてお金を増やそうと思ってやることですね。こうするともう絶対にお金は増えないですし、絶対にお金を失います。ですからギャンブルは必ず損をする。ぜひ今日はこれを覚えてください。はい、では最後までご覧になっていただき本当にありがとうございました。もしこの動画が参考になりましたら、画面右上のチャンネル登録ボタンをクリックと、いいねボタンを押していただけると嬉しいです。また YouTube の動画説明文のリンクからメルマガ登録をしていただけると嬉しいです。最後までご覧になっていただき本当にありがとうございました。